風がやばい。風やばいし、雨もやばい。ちょっとやばいな。ちょっと待って、これ、立ってられへん、立ってられへん。よっしゃ。毎度毎度のこの階段、真っ暗やな。見える？真っ暗の階段を、ちょっと待って、このサングラスがあかんな。真っ暗やのにサングラスかけてるからさらに真っ暗みたいな。でこの3階で降りとかなあかんのかな、確か。While you and me repeat, this bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire.やばい、台風がやばいわ、ほんま。それか飛ぶんかな、それがまず心配なんやけど。飛んでくれたらいいけど、遅れてでも。よし。で、毎度やけどチェックイン、とりあえずはチェックイン。いや、とりあえずはトイレ。で、ステージは空いてる。チェックインが完了しました。で、今からちょっと前に見えてるラオックスに行こうと思ってるんですけど、早速ね、忘れ物しまして、前言ってた 240V まで対応できる、220か240まで対応できる電源タップを買い忘れまして、もうダイソーのやつは持ってこなかったんですけど、このラオックスでちょっと物色しようかなと思ってます。とりあえずもう出国します。準備万端なんで出国します。这里是南极。